全般に影響が及ぶことを心配しています。中国の方々の日本産のその海産物に対するその心配だっていう気持ちはよく理解できます。本当にこういうなんだなっていうのが中国の方が安心して召し上がれるっていう時期がいつか来ると思うんですよ。しかし現地の日系企業の間では影響の長期化を懸念する声が上がっています。処理水放出を受けて中国政府が日本産水産物の輸入を全面停止したことから700社を超える日本企業に直接的な影響が及ぶ可能性があることが分かりました。帝国データバンクによりますと、中国向けに現在食品を輸出する企業は国内に727社に、平均して売上の5割以上が中国向けだということです。このため売上の減少など直接的に影響を受ける